はい、どうもアンドゥです。今回なんですけども、オアシスのパンを食べていこうと思います。オアシスのパンの中でもパン工場の横にある直売所に初めて行きまして、そこで売られていたパンを食べていこうと思います。実は賞味期限が近いパンとかは袋詰めで、この袋に3個入りで198円で売られていたり、レーンの中に入っているパンから好きなものを3つ選んで198円とか、そういうお得な商品も中にはありました。その商品を今日は食べていこうと思います。いただきます。はい、ということでここからはテリコで練習喋っていきます。今回はオイシスのパンを食べていくんですけど、合計で8品食べていきます。まず最初に食べているのがこちら、淡路島産玉ねぎとハムのピザになります。淡路島産玉ねぎを使っているのが特徴なんですけど、半固体状ドレッシングも使われていまして、それが少しチーズに近いタイプのクリーミーさは感じましたね。で、低カロリーなんですよね、意外と255キロカロリーと。ただあまりピザ感は他のピザパンとかと比べると少し弱いなっていう感じはします。ハムは結構感じるので、玉ねぎとハムが特徴のパンになっています。続いてはこちら、照り焼きチキンデニッシュを食べていきます。最近見なかったので、もう販売されてないのかなと思ったんですけど、久々に見かけましたね。照り焼きチキンとマヨソース、刻み海苔を乗せたのがこの照り焼きチキンデニッシュなんですけど、オーブンで少し温めるとさっくり香ばしい香りもして、より美味しく楽しむことができます。刻み海苔がね、個性で出てて、しっかりと感じることができるんですよね。さらに照り焼きチキンが少し濃いめではあるんですけど、デニッシュ生地と相性が良くてめちゃくちゃ美味しいです。この照り焼きチキンデニッシュもう食べれないと思ったので、久々に食べれて本当に嬉しかったですね。続いてはこちら、塩パンのソーセージを食べていきます。こちらを初めて見かけた商品です。塩パンにソーセージとマスタードソースを合わせた商品なんですけど、オーブンで温めて食べたんですけど、なんか微妙な感じがしまして、確かに塩パンと言われれば塩パンなんですけど、塩パン特有のバターな香りも特になくて、しょっぱい塩パンにソーセージが入ってるような感じだったので、これやっぱりベーカリーではないと塩パン特有のあのバターな感じは出ないのかなというのは食べていて思いましたね。実はオイシスはベーカリーのブランドをいくつか持っているんですけど、その中でも老舗ブランドのアロームというお店から2品、今回は紹介していこうと思います。まずはこちら、レーズンバンズになります。シナモンとかジャムはね、合わせやすい商品だと思うんですけど、生地自体は良くも悪くもというところで、レーズンはしっかりと入っていまして、ジューシーで美味しいです。サイズ自体は大きめなサイズなので、満足感はかなりあるかなとは思います。続いてはこちら、粗挽きポークフランクを食べていきます。この粗挽きポークフランクは見たまんまなんですけど、ふんわりとしたロール生地にポークフランクが巻かれていまして、もう本当にね、ザ王道の味、幅広い年齢層の方に楽しまれているような、愛されているような、そんな感じのこの粗挽きポークフランクです。定番の商品なので、安定した美味しさで、ね、美味しいし、なんか食べ馴染みのある感じで懐かしい感じもしましたね。そしてここからはパンの商品に戻りまして、もっちりピザパンを食べていきます。コーン入りチーズ風味マヨソースとベーコンをトッピングしたもっちり食感のピザパンとなっているんですけど、オーブンで温めることによって外は香ばしくさっくりとして、中はもっちもちのね、ピザパンを味わうことができます。以前よりもピザソースとかベーコンが増えたように感じまして、よりピザパンをしっかりピザ感がね、出てきているかなと思います。今後もね、この商品は YouTube で食べたりすると思います。続いてはこちら、もっちもち照り焼きチキンになります。先ほど食べた照り焼きチキンデニッシュのもっちもちバージョンかなとはイメージとしては思ってもらえればなと思います。もちもちとした生地に照り焼きソースと照り焼きチキン、マヨソース、刻み海苔をトッピングしているんですけど、オーブンで温めると外はさっくり、中をもちもちの味わいを楽しむことができます。ベースは先ほどの照り焼きチキンとほぼ一緒なんですけど、こっちは蜂蜜が入っていまして、蜂蜜の甘さは少し感じるかなと思います。甘さとか重さ的にはこっちの方がきつい感じがありまして、なんか吸収力というか、もっちもっちな生地の分、下にズドンとソースが重たく感じることはあるので、こっちの方がちょっと重たさはあるかなと思います。続いて今回これが最後になります、焼きチョコのデニッシュとなります。サクッとした香ばしい焼きチョコとチョコクリームのデニッシュとなっていまして、一度凍らしてからオーブンで温めるといい感じに焼き目がついて、香ばしい香りがする中で、中はひんやりとした味わいになります。中は冷えているので温度差を楽しむことができますし、この香ばしい香りの焼きチョコと中のチョコクリームが相性良くて、より美味しくいただくことができます。思ってたよりも美味しかったって感じなんですけど、このチョコクリームがね、個人的には好きでしたね。無事に完食しました。本日もご視聴いただきありがとうございます。では次の動画でお会いしましょう。アンドゥでした。バイバーイ。